するね。いいね。俺のボールぶち込んであげようか。おい、シロ、俺はお前に言いたいことがある。お色気担当かぶってんだよ。いや、知らねえよ。誰がだめ、初手死に、初手死にの雑魚がよ。威張ってんじゃねえよ。本当に暇だった。俺とイサキに囲まれた時点で気づけないのはダメだ。最初の村のモンスターなんだよ、お前は。始まりの村のモンスターがよ。テリゾー、エビルゲッサー。やめてください。本当に。打たないでください。まあまあまあ、指導じゃねえから。まあまあまあ、俺の右足だけは打たないでください。じゃあ今回は見逃してあげよう。よし、ありがとうございます。お前かよ。お前かよ。ね、お前なのかよ。いや、俺じゃないけど。なんで釣ろうとしてんだよ。なんで釣ろうとしてんだよ。危なすぎだろ。なんでレオはそんなに喜んでんだよ、お前。あとちょっとだったな。あいつ、あいつサイコパスすぎるだろ。選ばれなかったからって。相当溜まってるな、あいつ。いや、国神が裏切ったからな。裏切ってねえよ。選ばれなかったやつ。俺の期待を裏切って。俺以外が輝いてんのうざいから誰か消してくんない、早く。早くこの光ってるやつやってくんないから。やめて。いや、これ順番待ちとかじゃないぞ、これ。順番待ち。俺がスピードスターだ。やるやん、ナイキ。スターではあるけど、スピードはねえから、お前。やめろ。確かにブースターはついてないけど、まあ、光ってるだけのゴミじゃねえか。やめろ、そうやって人の心を傷つけて。何がセクシーだ。てめえ、さっき俺の命奪ったろ。あ、俺が殺したんだよ、ライチ。イサキかもだけど、やめてねえわ、イサキ。あの、囲いに行っただけだからさ。みんな集まりすぎじゃないか。絡ませちゃうよ、全員。うわやばいな。じゃあ俺、ライチ守ってやるよ。守れんのか。お前守れねえじゃん。俺が肉立てになってやるから。俺がセクシー肉立てになるから。ナマステ、マリナレスケ、ヒョウマもらうぞ。おい、俺のヒョウマ、俺の、俺の、俺の、ちょ、暗くしすぎ。あの子らってそういう関係なの。国神とちぎり。うん、なあ、あいつらはまあいつもの仲だよな、多分。そして俺はイサギとパートナー。な、うん、まあパ、うん、まあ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 相棒だよな、ね、確かに相棒だよな、ね、おお、あ、見て、はい、ああ、エンジニアか。ああ、エンジニアか。すごい、どこ行ったの。じゃあ戻ってきた。で、これが俺の力。へぇ。俺の中の怪物。俺の中のニトリ。意味わかんねえから。どういうこと？何も爆発を感じないんだけど。ここら辺でやられそう。あ、いいよいいよいいよ。いいよ。まあ、早く、早く直しに行ってほら。ブルーロック結構カツカツなのかもしれない。カツカツ。電気代払えないぐらいカツカツ。電気代払えない。頻繁にな。止まっちまうんだ。そんなに？まあ、確かに。施設でかい。誰か金持ちいるだろう、ほら。あ、おみかげコーポレーションに払ってもらうか。ボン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 呼んで直してもらうしかない。ボンボン見かけてなくないか、さっき。ボンボン死んだか、もしかして。殴られた可能性があるな。こんな人が多いところは嫌だ。この村の秩序になってやる。お前だろ、絶対。何がだ。電気直したのお前だろ。あ、そうだ。なんでわかった。最速だな。ちょっと見えた。近かった。ちょっと見えた。ちょっと見えた。ちょっと見えた。ジギリと向かってたらちょっと見えた。俺はこの村の秩序になる。こいつマイクロダンスコックって勘違いしてんだよ。そういうことか。何の話だ。このマイクロやったことないぞ、俺は。何を言ってんだ。マイクロダンスコックって勘違いしてんだこいつ。俺やったことねえぞ。まあ、結構団体で動いてんだ。まあ、固まりすぎてるから。お前さ、あ、お前、くそ、やったな、お前似ちゃった。俺はライトに似てた。お前かよ。あれ、なんでだよ。
レオン死んでる。レオン死んでる。ねえねえ、なんかすごいの見ちゃった。俺がさ、監視カメラを見てるリンちゃんの後ろで弁当に入ってたのよ。そしたらバローが、おめえサボってんじゃねえよって言って弁当に入ってきたら、俺と入れ違いになってリンちゃん見たら死んでた。確かにリンはあららモニター見てたからな。見てたな。あいつむしろ一番働いてた。バロー俺が出てきたとこ見なかった？いや俺すれ違ったんだよお前と俺が入ったタイミングでお前が出て行ったんだよ。ああそうか、見られてたのか。じゃあもう釣るしかねえだろ。完璧バッチリ見ちゃった。バロちゃんどうだった？爆発感じた？いや惜しかったな。ダメだお前。とりあえずそうだな。ダメだってお前。とりあえず今回の主役を食って俺がキングになる。やめ。下手くそ。なんで下手くそ。この下手くそ。あいつエビルゲッサーだったのか、あとスピードゲッサーのことになっちゃう。全然お前ちぎりとマチラ打てたろ。下手くそが。俺こんなに輝いてるのに。今日まで入れんなよ。俺の肉立て。おい肉立て、マジ肉立てとして使うな。いや俺が自ら望んで肉立てに。やっぱ君らそういう関係なの。どちらかというと国神とちぎりだ。爆発感じてる？もしかして。爆発感じてる。いやちょっと興奮するね。いいね。最高だな。爆発とぶちるから気持ち悪い。今日のちぎり気持ち悪い。行ってきた。ちょっと俺のボールぶち込んであげようか。俺のボールとか言うなよ。あぎってきたそれは。まあ、シドーにも負けたし、イガグリにも負けたって考えたらイガグリの方が強い。ああいや絶対ない、それは絶対ない。絶対ないから。イガグリの方が。ないしてるやつだ。まあいいや、ちょっとお前らちょっと、おいおい、ちょっと来てくれよ、お前。どうした？俺の特技を見せる。はい。まさか。ちょ、ここ開けてくれ。ここ開けてくれ。筋肉ディグだ。はいはい。締め出そう。あ、出てきた。えぇ、ー、あれだ。こいつ今自爆したかな。爆した自爆した。国神ってシェリフで切れない。これシェリフじゃね。多分そうだ。第三陣営は切れないな。多分ライチ第三陣営切れない設定なんだこれ。ライチ俺をマジかバカだなこいつ本当に。はい、マジでずっとずっとタスクやってた。ナイスライブ。めちゃくちゃ言われてる。その場にいればよかった。そんな面白くなかったなんて。全然違う。ちゃんの一発芸がおもろなさすぎてちょっと。あ、そういうこともしかして。正直自分でもクソつまんねえなって思う。お前、筋肉ディグダを打とうとしたんだろうな。なんで挑戦したんだよ。そう、多分筋肉ディグダをやろうとしたんだけど、手が滑ってライチを打ったんじゃないか。なるほどな。いや違うよ、あの国神がつまらなさすぎて多分イサキが爆散したんだよ。そんな能力あんのか俺。なるほどな。ある意味爆発だな。俺はいいと思う。でもこの犯人はガガマルだよ。ガガマルやったでしょ。瞬間に俺がやってないよ。どういうこと。誰だよ真似して。それずるいな。ガガマルちゃんね。マシュラちゃん、さっきのスライムの一発芸見てないんだっけ？見てない、見てない。もう一回やれよ。もう一回もう一回。おい、やらせんなよ、二回も。あんまりスーパーヒーロー。もう一回。しょうがねえなぁ。一発芸。筋肉、海ディグだ。行こうか。行こうか。なんかもう一人入ってったぞ。もう一人本当に？え？いや、俺たち以外いないだろう。おい、どうだ？面白かったか？どうだ？おぉ、すっごい笑顔で今近寄ってきてたのに。どうだ？面白かったか？ってきた瞬間にお前え？ガガマルお前お前かんぞ。お前用じゃねえな、だいぶ用じゃなさすぎるでしょ。何やっとしただろ、お前今。ガガマルじゃん、いい爆発だったよ。ほら、俺の中の怪物がいたじゃん、ガガ丸だって。ガガ丸じゃん、俺は好き。面白くなかったから、いい爆発だったから、ちょっとこれは俺に投票してくれ。確かに、ガガ丸何が。ガガ丸の一発ギャグ見るまでは釣れないかも。ブルーロックにハマった福山雅治。
ぶちかましたくら見たことがない。来るぜ早くつけれ。指導が効いてる。指導が効いてる。なんで最後まで効いてるんだこいつは。次行こうか。早くつけ。はいはい。こいつは今羞恥心で、やっぱ羞恥心にまみれてるから。指導は初めてだからタイミングが。いや今のはわざと3回くらい今殺したいわざとなんだ、うん、やりきってからわざと不死身でも死ぬだろやばいなこいつ悪魔だぞやばこの空気役職じゃないけど悪魔だぞ、うん、いや俺や国神殺そうとしたらさ国神キルできないみたいな設定でしてるけど、うん、第三陣営キルできないんだ、うん、あれへぇ、うん、あバチが死んだこれ最後ガガーマル見せてくれるんだろうなお前あちらが最後のきらめきはライチから欲しいって言ってたこれが俺のスーパーパスご指名だよキラーパスすぎるなやるんかい偉いなじゃあこの空気俺は耐えられない俺を殺せ俺を殺せかわいそうです殺してもらうっていう逃げ方だななんで勝てる場面だったのにいや、思うなよないないな怖いなおいライチ逃げたらライチな、お前何やってんだよ勝てたら今の場面や面白いこと言ってくれたら考えたのにディグダを味方につけたらライチの勝ちだったのにディグダが生きるだよ本当にディグダが生きんなお前いやいや最後お前がおもろいこと言ったらな勝ってたのにな確かにうるせえよお前今日おもんないお前おもんないぞ今日いやいや全然面白かったろなんでそこでプライド持ってんだお前バチラの面積がでかすぎてめっちゃ進歩かゆい進歩かゆいって言ったよねやめろお前進歩かゆいしてんのちぎりもうちょっと右レンスケ好きすぎだレンスケ今日はレンスケきっしょぎなマジできつい絶対指導